なぜこちらに？まさか、白川宮司がおっしゃっていた新しい仲間って、あなたのことだったんですか？ありえない！白川！あのヒルアンド、何考えてんのよ！女の子だけの寮にこんなスケベ外人放り込むとかありえない！どうだかあんたの手つき超いやらしかったもん。絶対あれは私の胸見てたもんね。かりんちゃん、さすがに言い過ぎじゃ。ダメだよ葵、あんただってひどい目に遭わされたんでしょ。あんた可愛くて素直で騙されやすいんだから気をつけないと。とりあえず落ち着きましょう。私たちの間には誤解があるのです。冷静になればきっと分かり合えるはずです。ちょっと、あんたは誰に許可取ってうちのさくらに話しかけてんのよ。何言ってんの？この子は一人っ子よ。妹なんていない。さくら、葵、下がんなさい。やっぱりこの男おかしい。近寄ったらダメよ。このエリアは今日からダンス禁止です。男は入れません。お帰りになって、どうぞ。見たけど、今夜は雨も降らないみたいですね。マンションに車ってるよう気にはしないでしょ。私に感謝してもいいのよ。
探したい君の夢、違う世界繋いで距離なんかじゃなくて感じさ